タイム。オン。Thank you.
山さん。はい、やめろ。やめろ。今時の若者だからとかそういうもんじゃなくても、もって生まれた。いやだからね、身体の間どちらにも入らなかったのが遠藤と竹下なんですよね。やっぱりね、上野にとっては同級生である竹下ですが先輩なんですよね。世代の軸、まあ、地場になってますね、竹下コーナー。今回はさらに秋山純までその地場に入り込んできます。だからやっぱいい意味で本当意識の高いチャンピオンだと思うかなっていうのは思いますよね、精神的に。やってのけてしまいそうな、そんな予感。上跳躍力はともに非凡なものを持っている。リングよく見ている。まあけど読まれてますね。動きは。いや、遠藤選手もやはり研究しています。しっかりと相手を研究しています。さあこのゆりかもめはですね、この腕を組み替えられてですね、最初のタイトルマッチ、いつでもどこでも挑戦権を使ったときは上野ギブアップをしています。そうなんですよ、タップもできないですからね、はい、それは屈辱だというふうに思うんですけれどもね、はい、また同じ結果になってしまうのか。止める。スリーパース
チッとの変形ゆりかもめ。オケロサードローブレイクです。結構スタミナ奪われてますね。ギリギリ待て。遠藤哲也はまたチャンピオンとして一レスラーとして進化を見せようとする中、どちらの進化が今日この時点2020年7月23日において上回るのか。上回った方が DDT KOD の無差別級チャンピオンです。このまま行くでしょう。松井さんもろとも行くと思いましたが、ダイブのフォア。まあレフリーが、まあ、ダメージを負ってね。でディザスターボックス今日大橋さんをこちらにね連れてきてしまったので、はいはい、そうですよ戦力がね手薄ですね、うん、来たかったんでしょうか、ね、うん、思ったんですけど、はい、でも逆に返されたから読まれちゃってるかもしれないですね。遠藤にとってもう一度うわもう顔面打ち抜いてますからねドロップキックさっきのまあ、あの時はいつでもどこでも挑戦権を使った。領域にも達してると思う。若手時代、竹下幸之助と共にトレーニングをし、この強靭な肉体のベースを作りました。今嫌なコーナーへの当たり方。やっぱり遠藤もそう簡単にはペース持ってかさないよね。やっぱり遠藤選手はあの田中将人自信と誇りとあと責任感がありますからね、うん、何かねやっぱりその自分に、まあ、やっぱり大橋選手も言ったように WR、はい、まあ、あれにどうつなげるか、むしろあれにつながなければベルトを取るのは難しいかもしれない。期待しますね。上野選手もねちょっとそろそろ表情に余裕がない。今まで体感したことのない領域に来てるんで、あのギリギリオーバーヘッド、あーついにザスカイ、まだね、テツヤザスカイ。さあどうだ、しかしやはりチャンピオンが動く、先に動く。さあリストプレッチ、これですね、これですね、ここから何をするんだ。ましたね、これは変形のマスキュラーボムみたいなでしたね。逃げようがないですよ。リストクラッチハーフネルソンマスキュラー思考のシューティングスタープレス、これが決まれば遠藤哲也の勝率は 100% か。 100% だ。
どうしたら来てみろな。出ろ、出ろさん、早く来いよ。どうしたら来てみろな。出ろ、行け、出ろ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 、まだありますか。まだ来ますよ。完全に上野を壊しにかかっています。3着目。